こんにちは、シエルです。今日は悲しいお知らせです。先日ですね、私のこちらのチャンネルで警察官になりましたという動画を出したんですけれども、残念ながら警察官にはなれませんでした。本当は今月、警察関連のイベントがありまして、そこで本物のね、警察官の制服をお借りして、それを着用してマジックショーをするというそんな予定だったんですけれども、やはり今回ね、コロナの影響もあってなくなってしまいました。イベント自体はね、こういう状況なので、亡くなることもあるというのはね、想定はしていたんですけれども、やはり今回開催は難しいという判断が出たので、今回ね、警察官にはなれませんでした。人生2回目のね、警察官の方からね、こう制服をお借りして着るという機会だったんですけれども、こういう形になってしまったんですけど、一応ね、イベント自体は延期ということなので、着れるチャンスはまだあるそうです。その機会が来たらまたね、ご報告したいと思います。何が一番びっくりしたかって、先日その警察官になりましたっていう動画を出したじゃないですか。その直後にそのイベントを担当している、警察官の方から連絡がね、スッて入ってきたんですよ。私の YouTube 見てくれてるんだなっていう、そこに関してが一番びっくりしましたね。動画を見てくれてありがとうございます。今回コロナで中止になりましたみたいな感じでね、すぐ連絡来たからね、いろんな方に見てもらえて嬉しいなと。今回出演予定だったその防犯のイベント自体はなくなってしまったんですけれども、 YouTube 見てくれてるんだっていうのがちょっと嬉しくて、なんか最初気分がこうなったんだけど、すぐこうなったみたいな感じで、まだね、警察官の制服が着れることをね、信じて頑張りたいと思います。というわけで今日は警察にまつわる話をしたいなと思うんですけれども、これね、私マジシャンあるあるだと思うんですけれども、もしね、マジックをやってる方がいたらね、同じ経験をしたことがある方がいるかもしれないんですけれども、マジシャンは職務質問されがち。はい、これです。はい、これね、マジシャンあるあるだと思うんですけれども、私マジシャンになってね、すぐの時にね、職務質問されたし、結構周りのマジシャンでも職務質問された経験がある方がたくさんいるんですよ。人によるかもしれないんですけど、マジシャンって荷物が多い人が結構いると思うんですね。特に私とか、ステージのね、マジックショーやる時とか、海外旅行1週間行くぐらいの、大きなキャリーケースをね、引いてこう仕事に行っていたんですけれども、やっぱこう荷物がまず多いっていうのと、さらに例えばですけど、大きなリュック背負ってたりとか、私一番荷物多かった時はキャリーケースを2個引いて、取っ手がついてるショエルキャリーケースを背負って、キャリーケース3台持ちですよ。そんな感じでマジックね、お仕事現場とか行っていたので、そりゃちょっと怪しい人にね、見えるのかなっていうのはね、分からなくもないんですけれども、私は街中で警察官の方、ちょっとこのカバンの中開けてもらってもいいですかって言われて、マジシャンのキャリーケースって結構本当にね、ギュンギュンに詰めてるんですよね、荷物が多いから。一回キャリーケースを開けてね、中のものを出すとね、入らなくなることもあるわけですよ。そうだけど、ちょっと確認させてくださいということだったんで、はいって言って開けて、そしたらマジシャンのよく使う謎のね、白い粉が出てきたりですとか、なんか怪しいちょっと鋭い刃物みたいなのも出てきて、これは何ですかみたいな感じで言われて、あと変なウサギみたいなのも出てきて、何なんですかみたいな感じで、仕事で手品やっておりましてみたいな、これからマジックショーの現場に行くんですみたいな感じで言って、あの時さ、もう道端でガーンってキャリーケース開いてさ、しまうのが本当大変なんですよ。あれは周りの友達のマジシャンとかも職務質問結構あるあるって感じで言ってるし、マジシャンは職務質問されがち、これはマジシャンあるあるだと思います。そんな経験もありました。 あとはこれ警察関係ないですけど、空港の荷物検査で止められがち。はい、これはめちゃくちゃある。私結構出張族だったので、日本全国ね、飛び回ってマジックショーしてたんですけど、空港にね、行く機会が結構ありまして、でそれこそ、自分が止められることもあるし、他のマジシャンの人たち、特にうちの師匠、日本一うざいマジシャンカラクリドール、師匠はね、毎回止められてた。これは何ですか、これは何ですかって言って、でその空港の荷物チェックのところで、毎回ミニマジックショーが始まるわけですよ。要は説明するためにマジックをするんですよ。師匠の場合ってギャグのネタが結構あるんですね。だけど別にマジックショー本番じゃないからさ、普通のさ、私服着てさ、なんかこれはこうやってやって
花になりますとか言って、そうで一応その演目とかってマジックショーの中のその笑いを取るためのネタなんだけど、荷物チェックする人とかさ別にそんな笑ったりとかもしないからさ、なんか結構滑ったりとかしててさ、すごいシュールな光景を目にしてさ、そう遠くの方でこうまた空港でマジックショーしてると思って、師匠の場合呼び出しも食らってるからね、館内放送みたいな感じで名前で呼び出しされて、そうで荷物がああだこうだって言われて、そうなので結構ねその空港とかでもマジシャンの荷物ってちょっとやっぱこう変わってるものだったり不思議なものだったりっていうものが多いので、そうそう、そこでも結構止められがちですね。あとよくあるのはマジシャンが持ってるものの中にスプレー缶があるんですよ。スプレー缶の持ち込みダメじゃないですか。私も普段持ち歩いてるんだけど、それが入ってることを忘れちゃってて、あの普通に没収されているマジシャン、また買わなきゃって、そう毎回言ってた。そう、同一人物が何回かやってるのもね見たことがあります。私あと海外のマジックコンベンション行って、でその時にいろいろマジック道具買って止められたね。で中開けてくださいって言って、そうでその時にマジックのトランプに使う白いパウダーがあるんですけど、 それとかも入っててさ、あーみたいな、これはみたいな感じで、そうそうそう言われたことあったね。あとあれだ、ちょっとこれもう全然違う話になるけど、空港のあの海外に行った時の入国審査で、あのアメリカかハワイどこだっけ、カナダだっけかな、ちょどっか行った時忘れちゃったんだけど、だからすごい怖いんだよね、こう入国審査でこう確認する人たちね。でそれでさ、すっごい怖い人のとこの例になって、まあ、怖いなってなって、でそれで何しに来たのとか何日いるのとかいろいろ聞かれるじゃないですか。でそれでなんか仕事はみたいな感じでいろいろ聞かれてる中 でマジシャンって言ったんだよね。 そしたらさ、えみたいな、俺日本のマジシャンの藤井明めちゃくちゃ好きなんだよねみたいな話になって、その入国審査のとこでマジック話でめちゃくちゃ盛り上がった時があります。もうなんかほんとハイタッチしてゴーぐらいな感じのノリで、最初怖かったんだけどね。そうそう、そんなこともありました。で話を戻しますと、今回予定していた警察関連のね、その防犯のイベントの出演というのがね、一旦ちょっとなくなってしまったので、 SNS で告知しますって言ってたんですけれども、ちょっとそれ自体がね、なくなってしまったので、ね、来年になるかもしれないし再来年になるかもしれないし、わからないんですけれども、あのまたね警察官の制服が着れるように引き続き頑張りたいと思います。はい、というわけで今日も動画を見てくれてありがとうございました。動画が面白かったら高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた。